はい、皆さんこんにちは。今日はね、特玉弾いていきたいと思います。なんか特玉っていうシステム自体がね、なんか久々な気がするけど、はい。ということで今回のガチャは大海賊クロニクルということで、これ僕結構好きなやつね。やっぱアニメからね、モンスター先に出てくると、なんか、なんていうのね、その感情移入しちゃうんだろうね。すげえ欲しくなるのね。で、今後このパターンやられたら、俺結構きついね。どいつもこいつも欲しくなっちゃうからね。はい。ということで、まあ、狙いはやっぱアルビダだよね。まあ、ティーチとね、バーソロミュー、だっけ、まあね、ちょっと、男なんかだな。やっぱまあアニメで活躍してるのもまあ実際アルビダだし、ちょっとやっぱアルビダ弾きたいよね。はい。ということでサクッといっちゃいましょう。はい。特玉ね。なんか一回だけさ、これでさ、ベビーアーク出した時あったじゃん。なんかその時が一番良かったよね。多分今までの特玉だとね。出るんだみたいな。本当に出るんだみたいな。驚きあったから、今回、いやでもまあガチャ1回引けるだけでも相当貴重だから、まあ出なくてもまあまあそれはそうだ、そりゃそうだよねって感じだし、出たらめっちゃ嬉しいしって感じで行こう。頼む。こいつゾロか。ゾロね。てか、よかったじゃん。星5、6じゃん、こいつ。あぶね。いや、いいけどさ。いいけど、なんか、どういう気持ちになればいいの、これ。いや、わからん。ノーマークすぎてわからんわ。ちょっと待って。おー。あー、なるほど。キラーにアンチアビリティついてるから、まあ、使いやすいですよね、みたいなコメントしかできないかなっていうやつね。捨て低いな、ちょっとな。まあ、ゲージ、あるから、まあ、いっちゃいいのかな。いや、まあ、スピードも速いか。まあ、やっぱ侍相手ならって感じだな。こっちは？なるほどね。なるほどね。なるほどねってしか言えないな、これ。せめてこっちか？まあ、その、侍相手に使うならって感じか。侍って誰？侍の幅がどんだけあるかよね。結局。ちょっとさすがにこれ種族侍は無理か。種族侍で出すのきついか。そんな相当の仕方ないか。やめよう。侍ね。まあいいや。はい。ということで、いかがだったでしょうか。まあ、その狙いのね、アルビダさんはやっぱそう簡単には出てこなかったけど、まあ、ゾロということで、まあ、悪くはないんじゃないでしょうか。はい。星5、6ということでね、ありがとうございます。やっぱりね、こいつ何っていうやつでも、まあ、割と、まあ、最近ね、もう情報修正発表されたと思うけど、ああいう感じでね、使えるようになっていく。モンストのいいとこってやっぱそこだと思うのね。もう存在感なくて、こいつ、もう、ね、ボックスの守護神なんだけど、みたいなやつが、まあ、なんだかんだ、修正加わってね、まあ、多少使いやすくなる。やっぱその一戦級にいきなり踊り出るってことはまあなかなかないと思うんだけど、まあ多少は使いやすくなるよね、みたいな調整はやっぱり入るんで、
はい、あの全然何弾いてもまあなんかそこまで悲観的にならなくていいのかなって、うん、思いますね。なんか外れたとかじゃなくて、あのまあ多分今後ねどっかで活躍できるんだろうなみたいな期待感を持って、ね今後遊んでいけるんじゃないでしょうかね。はい、ちょっと逆に使ってみようよ、逆にね。どっかあんじゃん。ちょっと そのピンと来ないけどさ、うん、ちょっとまあ使えるとこ探してみよう。実はめっちゃ強いみたいなことあるかもしれないし、はい、ということでご視聴ありがとうございました。あれね、あ、チャンネル登録とかね、まだの方はチャンネル登録もぜひね、はい、よろしくお願いします、はい、ということでご視聴ありがとうございました。またでは次回お会いいたしましょう。バイバイ。あ、そうだ、髪の毛とか濡れてんの風呂上がりだからね、風呂上がりでちょっと髪の毛めっちゃ濡れてるけどごめんね。はい、バイバイ。